まあ、空気読めないっていう昔ちょっと一昔前に言われた言葉がありますけど、空気読みすぎることも悪くはないなって思いますか？そうですね、まあいろんなところでそれが多分自分では気づかないですけど役に立ってる部分もあるかもしれないので、でも、まあ、本当に邪魔な時は邪魔ですね。見えたくない時も見えちゃったりとかするので。そんなこんなしてるうちにいきなり世界一になっちゃうんですよね、世界ジュニアでね。そうなんですよ、ジュニアで、まあ、初めて世界ジュニア出たんですけれども、出させていただいたんですけれども、まあ、優勝してしまって、何番ぐらいになるかなっていうぐらいで、こう、何の構えもなくいったら優勝してしまって、ですぐポンとシニアに上がっちゃったんですけれど。その後はちょっと辛い3年4年ありますよね。そうですね、辛いというか、なんかこう自分自身のその意識が追いついていってないというか、まあ、シニアに上がったんですけど、まあ、その当時、結構壁が高いというか、4回転時代っていう時代で、4回転2本、まあ、多くて3本、まあ、最低でも2本入ってないと、メダルは取れないっていう時代だったので、まあ、その当時僕4回転を飛べていなかったですし、結構厳しかったですね。で、やっぱこう蓄積っていうものがやっぱりシニアっていうのは大事っていうところもあったので、全く蓄積ないものがポンと上がっても勝てないっていうところもあったので、結構最初の方はもう無理だっていうもう完全に引いちゃってしまって、そこから後輩上がるのは大変でしたね。やっぱり今ですと日本人の選手がグランプリシリーズにデビューをって言ってNHK 杯とかそういう大会ですね、デビューしてもすぐ割とみんな5位とかね、いい成績取るじゃないですか。はい、結構過去の成績見るとえっていう取ってますよね。でも今ね出てきてる方は本当にメンタル強いなって、特に日本の選手しかわからないですけど、まあ、メンタル強くてこうしっかりしてて自分を持ってて、こう目標もちゃんときっちりあってっていう選手が多いので、なんか本当に僕は全くそれがなくて、本当にぬるい中で生きてきてしまったので、最初のこの衝撃っていうのは大きかったんですけど。今こうその頃の自分に何て言ってあげたいですか？いやもうちょっと頑張れよって。多分頑張ってたと思いますよ、その当時のそれな高りにはやって橋選手も。たかもしれないですけど、いやまだまだ頑張りきれてないなっていうところはあったかなと思いますけど、まああそこがあったんでよかったかな。まあ、早くからガンと上がってたら潰れてたかもしれないですし、まあ、遠回りですけど、まあ、結構自分の中でいろんな経験ができてよかったかなと今思えるので。カナダ行ったりアメリカ行ったりはい、ロシア行ったり1年2年間ぐらいいろんなとそうですね。ころコーチに習ってらっしゃいますけど、はい、その当時が人生マックスきつかったっておっしゃってましたけど、どうきつかったんですか？高校3年生はきつかったですね。ほとんど日本にいなかったので、まあ、コーチが一緒にこう中光コーチが一緒に海外を回ってくださったんですけど、まあ、長光コーチが一番きつかったかもしれないですけど、特にロシアで5ヶ月間生活したんですけど、それはきつかったです。特にその当時お金もあまり持っていないというか全くない状態で、そのコーチと一緒の部屋だったりとかで安いところに泊まっているので、まあ、あんまり綺麗な感じでもなく、まあ、その洗濯というか全く知らないので街を、で洗濯も手洗いしててコインランドリーとか探すんですけど見つけられなくて、冬物なんで重いじゃないですか、2人でこうやったりとかしてて、昔の人ってすごいなっていうのはそこで感じて、なんかでもいい経験はできましたけどね。まあ、でもそこでいろんなやり方を学んではい、はい、も頭割とこんがらからなかった選手ですよね。若い選手でいろんな人からいろんなこと言われてはい、全部のアドバイス聞いて頭こんがらかる人いるけれどはい、も、そういうことはあんまりなかったみたいですね。そうです。とりあえず全て言われたことはやって、できなければやらないっていう、その選択肢っていうのは、選択っていうかチョイスっていうのは結構昔から、まあ、いろんな方に結構習ってきたので、で、まあ、いろんな意見があって、そんなの全部できるわけないしみたいなところがあってまあこううまく後で自分で調整する、まあ、特にあの自主練っていう時間っていうのが自分自身って長かったので、まあ、それでじゃないかな。特に僕ら岡山地元で始めた、地元っていうか岡山で僕と同じぐらいに始めた人たちは、そのプロのコーチっていうのがそんなたくさん周りにいなくて、ほぼ自主練で上がってきてるので、みんなそこら辺は上手だったなっていうのはありますね。やっぱり同じ努力をするんでもやっぱりうん、自分に合うものを見つけてそうですね。頑張るってすごく重うん、要なんですか？
自分で判断するしかないので、やっぱり自主練っていうのは今の子たちというか今の、環境的にもなかなか時間も取れないので、こう教えてもらってやってきてるので、教えてもらわないとわからないっていう子っていうとすごく多くて、自主練をする子たちっていうのはすごく少ないんですね。やってる子もいると思うんで、これは絶対って言わないですけど、リンク環境もありますからね。リンク環境もあるので、日本の場合は今大変なので人気もあったりとかして場所もなかったりとかするので、僕らがやってきた時は本当にスカスカで、リンクもでもそんなにこう不景気でもなかったので、全然滑れる状態でっていうので、いろんな遊びの中で覚えていけたので、そういったところがそういったものにつながっていったのかなっていうのはありますけど。さて、トリノオリンピックの出場枠がかかったモスクワの世界選手権、初出場でしたよね、はい、15位と沈みその時に一応4-3は成功させてるんですよね、ショートプログラムで。全然全く記憶にないんですけど、させてるんですか？ちょっと微妙だったんですけど成功になってます。あ、なってました、はい、あの時もちょっと足がね、若干始まった瞬間につりそうになってしまって、田中での始まりでしたけど、でその後に今も今年お休みしてらっしゃいますけど、安藤美希選手のコーチをしてらっしゃったり、トリノ五輪の時の荒川静香さんを教えてらっしゃったりしたニコライ・モロゾフコーチに出会いますよね。その後ですね。後ですよね、はい、やっぱりいろんな意味で高橋選手のスケート人生に影響を与えたコーチだと思うんですけれども、やっぱり何が一番大きかったんですか？一番大きかったのは、自信を持たせてくれたっていうところかなっていうのはありますかね。本当にしつこいぐらい、なんでお前はそんなに低いんだみたいな、意識が低いんだっていうことは毎日のように怒られて過ごして、結果的にそのシーズンを終えるごとに成績がついてきたこともやっぱり自信につながったんですけれど、お前できるのにできるのにっていうふうにいい意味で洗脳してくれたというか、お前はできるんだぞっていうふうに洗脳してくれたことが、すごく良かったなと。性格的にやっぱり状況を見て自分の立ち位置っていうのはここだなっていうのは見てしまうタイプだったので、やっぱりなかなか勘違いできないというか、そういったところを救ってくれたっていうところが一番大きかったかなっていうのはありますね。長光さんコーチとかに話を聞いてると、その前のコーチもいろんな方もあの子はすごいねって言ってたらしいんですけどね。はい。でもなんか飴とムチじゃないですけど、結構うまくやってくれた。ムチも厳しかったですか？ムチとは感じなかったけど、結構、怒られました。あまり怒られることがなかったので、結構どこ行っても一番上だったりとかしたので、自分自身が、その先生の中で、だから結構そうです、今までにないタイプで、気象的にもすごくあったというか、で練習もすごく盛り上げてくれたりとか、今までそういったタイプの先生っていうのがあまり出会ったことがなかったので、それも良かったのかなっていうのはありましたけど。そのトリノ五輪のシーズンぐらいからですね、目標っていうか具体的な目標を口にするようになりましたよね。そうですね。1枠っていうのがあったので、1枠しかないっていう。トリノオリンピックは1人出て15位だと1枠しか取れないんですね、オリンピックの出場権が13位ぐらいに入ってれば2枠がもらえたんですけど、自分で作った結果なんですけれども、人間というのは何と言うんでしょう、天の弱というかなんて言えばいいんですか、こういうの分かんないですけど、自分で追い詰めちゃって、そうで結局自分で1枠ちょっとしかないから欲しいみたいな、結構そういう人間なのでレアものとか好きなのでなんかそういったね、マインドになって、絶対欲しい、俺は絶対行きたいっていう、今までそんなのはなかったんですけど、そこのまでは行けたらいいかなぐらいの、そんなに言ったら本当怒られちゃうんですけど、もう今の状況だと絶対言えないですけどその当時はそういったところでもあったので、やっぱり一つになってしまったので、これやばいっていう危機感っていうのをすごく感じて、これは絶対自分が行きたいっていう、本当に、自分で作ったんです、周りの人にはすごく悪かったんですけど、自分にとってはすごく良かった成績っていうんですかね、かなとは思います。ただその鳥の、記憶に残る最後としては、よくその頃だと、昔から見てらっしゃる方は分かるかもしれないですけど、途中でガタガタ崩れることが結構多かったですよね、演技の途中で。そうですね、雪崩を打ったように、なんか瓦解としか言いようがないように崩れ方することがあったじゃないですか。そうですね。でもあれはまだマシでしたね。その前なんかはそれと
トリノオリンピックの前のシーズンなんかはもっと崩れてたんで僕の中で全然まだまだだったんですけど、でも崩れてましたね。はい、緊張ですか？やっぱり準備ができてなかったんでしょうね。まあ、気持ちもそうですけど、練習という意味で、まあ、今でもなかなか準備できてないなって時もありますし、でもその当時はやっぱり自分ができたと思っていても、その緊張感に勝てるほどの準備っていうものができてなかったんだろうなと思います。まあ、特にトリノの時なんかもう顔パンパンなんで、太りすぎて体重管理とかをあまりしてなかったので、まあ、そういったところのね、準備っていうのもできてなかったなとは思いますね。まあそんなこんなだけど、そのトリノの翌シーズンから本当に瓦解がなくなったんですよね。怪我してしょうがないシーズンは抜きとしてもそうそうそうはい。うん、それやっぱすごいですよね。緊張しなくなったってことですよね。いや緊張はしますよ、今でも。うん、やっぱり緊張しないと絶対いいものっていうのはできないと思うので、あれですけど、緊張感をうまく使える練習っていうのができてたんだと思います。普段から練習の中で自信を得ることがその次のシーズンからできてたのかなっていう。準備で自信を作るってどうやってやるんですか？もう体に染み込ませるっていうか、あとはまあその当時というか、まあニコライ・モロゾフ、トリノオリンピックから習ってたんですけど、まあ、あんまりメインではなかったんですね。でも次のシーズンは結構メインで習うようになって、いろんな練習方法の仕方を教えてくれて、やってくれて、まあ、教えてくれたというか、これやれ、あれをやれっていうふうにこう言われたことが、こういろんなパターンの練習方法で、すごい毎日飽きずにやることができて。やっぱり大舞台で緊張しないために、今もそうですけども、はい、試合の場所に入ったはい、現地に入ったら割とルーティン作ってますよね。一日のこういうスケジュールで行こううん、みたいな。そうですね。例えばどういうふうに作ってるんですか？まあ朝練習があったら、まあ、時間とかにもよるんですけど、まあ、練習して、まあ、アップをして練習して、まあ、クールダウンをして、で時間が空いてる時は、まあ、ご飯を食べて寝て散歩して用意して会場に向かう、で試合っていう風にはやってるんですけど。そうやってリズムができてると、やっぱりある程度自分の中でコントロールしやすいんですか？緊張感を。まあそれはどうですかね。まあでも準備っていう段階ではこうトレーナーがこうプランをバーンって出してくれて、その1日のでそれでここもうちょっと開けたいとかそういったのはして、まあ急に決めるよりかは心構えをしていくっていう意味では重要なのかなと思いますし、まあそれも結構まあ、ニコライがこのフリーなんていうんですかね、フリーの時なんかは長いから6番滑走だったりするとアップも短くいこうとか。6番滑走っていうのは、まあ、してらっしゃると思うけど、1グループ6人が滑るので、最初の滑走ですとその練習の直後に出番だからいいんですけど、はい、6番ですと40分分ぐらい間ありますから、ぐらい間があるので、その間でアップできるじゃないかっていうので、まあ、6分間練習のためのアップをちょっとしてそこでアップしたらちょうどいいとかです。でも昔はもう最初からがっつりアップしていってもう疲れ切っちゃうみたいなとこがあったんですけど、まあ、それもコントロールしてくれたのがニコライですし、まあ、でも練習方法かな、やっぱりいろんなパターンの練習方法って、こんな練習の仕方があるの。日本って環境的にすごく良くなくて時間が取れないんですよ。で取れたとしても人がたくさんいて思った練習ができないっていう、よくそういった状況の中でこれだけ選手が生まれたなと思うんですけど、海外なんか行くと本当に1時間2時間の中で6人しか滑ってないとかっていうので、本当にパートに分けてできたりとかいろんな練習方法ができるので、まあ、そういった練習方法を教えてくれた。でそれでこう回数毎日こなすことに自信を持ったっていうところもあったんですけど、苦労が実ったって感じですね、若い時の。そうですね、苦労っていうかその当時は楽しかったですね。